フィクションの動物ホロドラクーン。ホロドラクーンは、幻想の森にだけ生息する幻の生物です。彼らは、虹色に輝く毛皮とまばゆい翼を持つ小型の哺乳類です。10メートルの距離を飛べるだけでなく、簡単な言葉を理解し発音する能力もあります。昔の神話では、この生物は森林の守り手として語り継がれています。この動画がいいねと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。